こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はラダックのシャム地方カルツェ村をご訪問されました。ダライラマ法王は自然災害の被災者に哀悼の意を表明されました。ラダックのイスラム教コミュニティがダライラマ法王を歓迎しました。ラダック自治参観開発会議はダライラマ法王を歓迎しました。中央チベット政権は国連特別報告者がチベット人政治犯の釈放を要請したことを歓迎しました。ティパチベット舞台芸術団は64年間にわたる文化の保護・振興の歴史をお祝いしました。TPIE チベット亡命議会戦略会議は戦略計画の発表をもって閉幕しました。チベット政権はインド独立77周年をお祝いしました。チベットオフィスロンドンのスナンフラシ代表はエストニアのセトマ王国祭に参加しました。チベットインフォメーションオフィスケンベラのカンマシンゲ代表はオーストラリアで開催された第6回台湾映画祭に出席し、中国台湾大使と面会しました。ダライラマ法王はラダックのシャム地方カルツェ村の住民の要請に応じて8月18日の朝、現地の人々の熱烈な歓迎の中、カルシ村に到着されました。Ditang chime skepsis no kari gon bor chandrazik. Yang ladas paunla daman na harib met paskit to chothas met. 法はカルシ法は会場にて、ラダック連邦調轄領のシャム地方の人々によって執り行われた居住祈願法要に続き法話を行いました。8月15日火曜日、ダライラマ法王はヒマチャルプラデシュ州の州首相に書簡を送り、同州の豪雨によって相次いで発生した災害により命を落とした50人以上の人々のために哀悼の祈りを捧げることを表明されました。書簡の中で法王は遺族だけでなくこの自然災害の被害に遭ったすべての人々に心からの哀悼の意を示されました。ヒマチャルプラディ州の人々の連帯印としてダライラマ基金は救援救助活動のための寄付を行う予定です。ダライラマ法王はまたアメリカ・ハワイ州のマウイ島において壊滅的な山火事が発生し、多くの人命が失われ、家屋や歴史的建造物が消失するという悲しい事態が生じたことを受けて、ハワイ州知事のジョーシ・クリンシーに書簡を送り、心からの哀悼の意を表明されました。王は前回のマウイ島への訪問や島の人々のことを振り返るとともに、この大きな悲劇が起きたハワイ州の人々、特に犠牲者の家族のために祈りを捧げられました。8月12日土曜日、ラダックのシア派とスニー派双方の代表者が中小とヨクマにあるイマン・バルガーモスコにダライラマ法王を招き、給食会を開催しました。法王は人類の一体性を強調されながら、この地域に広く浸透している宗教的共和を称賛され、宗教的共和を確立し、促進し続けるよう各宗教団体に上言されました。シア派の代表としてアンジュマン・イマミヤ教会の会長であるアシュラフ・アリ・バルチャー氏とスニー派の代表としてアンジュマン・
モエン・ウールス・イスラム協会の会長であるアブドゥル・カユム博士が歓迎の挨拶の中で、平和、共和、巨大愛、そして正義を教え導くダライ・ラマ法王に感謝の意を表しました。8月13日水曜日、ダライ・ラマ法王はシェ近郊のインダス川沿いのシンドガードで開催されたラダック自治参観開発会議主催の昼食会に出席されました。法王はラダックの人々の信仰と献身を称賛されました。また、ムンスによってヒンドゥス平原が蒸し暑くなる時でも乾燥した気候を楽しむことのできるラダックを今後も訪問することを約束されました。昼食会には主催団体の最高票議員で議長のラシー・ゲルセン氏、国会議員のジャミャン・スリナムゲル氏、ラダック連邦恐喝令関係者、さらにはラダックのさまざまな団体や宗教団体の代表などが出席しました。名の中国特別報告者は中国人民共和国政府に対し、拘束され、帰徴刑を言い渡された9名のチベット人環境人権擁護者に関する信頼性のある情報を提供するよう要求し、中国が気候変動対策に真剣に取り組むのであれば、彼らを即時釈放するよう強く求めました。1月10日に発表された声明の中で、人権擁護者の状況に関する国連特別報告者のメリー・ローラ氏平和的集会及び結社の自由に関する国連特別報告者のクレメン・ニャレットソーシ・ウル氏、そして安全生活健康的で持続可能な環境に対する国連特別報告者のディヴィッド・ボイド氏は共同で中国がチベット人の拘束と判決に関する信頼性のある情報を提供していないことに懸念を表明しました。これらの人権擁護者の拘束に関する情報提供の欠如は世界がこれらの人権擁護者を忘れ去るよう意図的に行われているとの見解を示しました。さらにこれらの活動家の家族が彼らの所属について知らせていない事実についても懸念の声を上げました。拘束された環境人権擁護者、アニャ・センドラク氏、ドジェ・チャクタル氏、ケサン・チョクラン氏、ドゥンゲ氏、リンチン・ナムル氏、ツティム・ゴンボ氏、チャンチュク・ムドゥ氏、ナムシェ氏の救命は中国の世界省、四川省、チベット自治区とされている地域に組み込まれたアムドとカムのチベット地域の聖なる山々における違法な採掘活動への抗議及び絶滅危惧種の終了を暴いた後、逮捕されました。中央チベット政権情報国際関係省のノルジンドマ大臣は共同声明を歓迎し、過去10年間にわたるチベット人人権擁護者に対する不法な取り締まりに関する調査について専門家に感謝の意を表しました。毎年恒例のティパチベット舞台芸術団の夏の文化祭やる気において、ムンパハウスが文化パフォーマンスコンテストで優勝しました。衆議院のペンバツリン首席大臣は基調講演の中でリオハウスの素晴らしいパフォーマンスを評賛し、政治的な主張はチベットの大義への促進力であるが、舞台芸術や文化を通じた主張はそれを取り組むために必要不可欠なものですと述べました。首席大臣はティパで勤続20年を迎えた2名の職員に功績賞を授与し、また同芸術団の卒業生にも修了証書を授与しました。8月11日金曜日、ティパ創立64周年を記念し、
毎年恒例の夏の文化祭、ヤルキーが開催されました。ペンバツリン出席大臣が主賓として出席し、インド・チベット友好協会の会長であるアジット・ネリアシーが特別ゲストとして出席しました。2023年8月6日から11日までの5日間デリで開催された TPI チベット亡命議会戦略会議は、第17期チベット亡命議会のケンポソナムテンペル議長、ドルマツリンティカン副議長および議員らの出席のもと、成功裏に終了しました。第3回 TPI 戦略会議は、議員らの提唱能力の向上と新たな熱意により、英語とチベット語による TPI 戦略計画2023年から2026の発表をもって幕を閉じました。TPI 戦略計画2023年から2026年は、主に基本理念、戦略目標、行動計画に焦点を当て、今後4年間で TPIE が取り組むべき6つの戦略目標と、それらの目標を達成するための詳細な行動計画が含まれています。後日 TPIE の議員らはインドの下院にあたるロクサバのラジェンドラ・アグロアルシーと上院にあたるラジャサバのアミヤジニ博士の対話系セッションを行いました。インド独立77周年記念日に際し、超チベット政権は短い記念式典を執り行いました。ペンバツリン出席大臣主導による式典には、民主主義の三本柱の長、大臣、チベット亡命議会議員、支持への自治組織の長、各部門の長官や幹部らが出席しました。로 든든두 코에 님은 다 든체 아주 표시나니 표미당 아니 사진은 공식적으로 좀 쇼크 섬지도 유효버리 제일 좀 지는 공식적으로 좀 조규베의 표시나니 사물로 이 자가 슝다 자가 미만 사물로야 아니 랑진 토브는 신체체 이 장왕团内推的按说了랑진 토브들은 아주 선지需要的아니 안술이네 마음바 아니 표你还基本你们几下一个热话都是去的月，看出我呢，看出那些没被搞了，刚刚拆的都，你下把给代表起来的，你这个南澳的要提出干起来的，但是下面那新鲜的，俺这里面呢，他都没去呢，他代表譬如干样的马些跑都，譬如干样的马些跑都这个代表没去呢，他都不都那样的，那毛病呢那样的话。同日、チベット亡命議会のドルマツリンティカン副議長とツリンヤンチン議員がダラムサラのカングラ県事務所で行われたインド独立77周年記念式典に出席しました。ダラムサラで行われた同式は、昨今ヒマチャルプラデシュ州で発生した豪雨による大災害を考慮し、音楽などの文化的な催しは行われず、ささやかな記念日となりました。8月16日の夜、チベットインフォメーションオフィスキャンベラのカンマシンゲ代表とタワンギャルブ事務局長は、在オーストラリア・インド高等弁務官事務所主催のインド独立77周年記念式典に出席しました。8月4日から9日にかけて、チベットオフィスロンドンのスナンフラシ代表がバルト諸国を訪問し、1月の訪問に続き、チベットに関するアドボカシー活動を行いました。今回のエストニア訪問は、セトマ王国の公式招待によるもので、訪問中にはセトマハウスコミュニティセンターにチベットの国旗が掲揚されました。フラッシュ代表はダライラマ法からの書簡をエストニアの理議国と呼ばれる議会の議長に届けました。代表はチベットの文化とアイデンティティを意図的に破壊しようとする中国の政治的な試みについて述べました。4日間の訪問中、フラッシュ代表はセトマ王国の指導者や評議会メンバー、仏教指導者、宗教指導者、国会議員、チベット支援者、エストニア政府関係者、欧州議会議員と会談し、
チベットの過去の歴史と現状について報告し、チベットの平和的自由運動へ支援を集めました。また、フラッシュ代表はラトビアを訪れ、このほど行われた総選挙後に新たに設立されたチベット友好議員連盟の議員らと会談し、ギリス・ラピンス議長や議員らにチベットに関する現状を報告しました。政府関係者や現地のチベット支援者とも面会しました。8月12日土曜日、チベットインフォメーションオフィスキャンベラのカンマシンゲ代表は、キャンベラのオーストラリア国立フィルム&サウンドアーカイブで開催された第6回台湾映画祭のオープニング上映会に出席しました。イベント中、カンマ代表はダグラス州新中国台湾大使と面会し、中国台北経済文化代表賞大使任務をお祝い、新たな職務での成功を記念しました。この上映会には、カルマシンゲ代表とチベットインフォメーションオフィスキャンベラのダワさんも中国連絡担当官が参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。